ご視聴いただきありがとうございます。ライセンスサービスです。突然ですが、あなたは自転車に乗るとき、自分の乗り方が本当にルールに合っているのか、ふと不安になることはありませんか？2026年4月1日からは、自転車の交通違反にも青切符が導入されるという大きなルール変更が始まります。そんなことも違反になるの？普段の走り方、実はルールから外れていたりしない？そんなちょっとした心配を抱く方が増えてきました。そこで今回から数回にわたり、知っているようで知らない自転車の交通ルールを分かりやすく解説していきます。第1回目は、その中でも特に基本となる自転車はどこを通ればいいのかという通行場所のルールを中心に取り上げます。警察庁がまとめた自転車安全利用5則の中でも、まず最初に押さえておきたい重要なポイントです。まず最初に押さえておきたいのは、自転車は道路交通法では軽車両という車に分類されるという点です。そしてペダルを用いて人の力によって運転する2輪以上の車で身体障害者用の車など以外のものを自転車と言います。電動アシスト自転車も自転車に含みますが、スロットル操作により電動モーターのみで動かすこともできるいわゆるペダル付き電動バイクは原動機付き自転車や自動車なので、ここでいう自転車ではありません。さらに自転車には普通自転車と普通自転車以外の自転車という区分があります。普通自転車とは、車体の大きさは長さが190センチメートル以内、幅が60センチメートル以内、構造は4輪以下で原則として1人乗り、ブレーキがついているなど一定の基準を満たすもので、例えばタンデム自転車や牽引している自転車は普通自転車ではありません。普通自転車と普通自転車以外の自転車の道路を通行するときの大きな違いは、普通自転車であれば乗車して歩道の通行が可能な場合がありますが、普通自転車以外の自転車は乗車して歩道を通行することはできません。ただし、タンデム自転車など一部の自転車は自転車から降りて押して歩けば歩道を通行できるものもあります。一般の自転車ユーザーが使用する自転車といえば、この普通自転車がほとんどかもしれませんね。今回の動画シリーズでは、この普通自転車だけを指す場合は普通自転車と呼び、普通自転車に限らない場合は単に自転車と呼んで解説していきます。自転車ははじめにお話しした通り、軽車両という自動車と同じ車の一種ですので、道路に車道と歩道などがある場合は、原則として車道を通行しなければなりません。歩道とは、歩行者が通行するために設けられた道路で、縁石やガードレールなどで車道と分けられた部分です。そしてこれとは少し違う役割の路側帯という道路の部分もあります。路側帯も歩行者の通行のために設けられた道路の端の部分で、こちらの画像のように、歩道のない道路に白線で分けられた道路の端の部分です。路側帯は自転車が通行できる場合もありますが、このように車道と歩道や路側帯と分けられた道路がある場合に、自転車は原則として車道を通行します。なお、路側帯は歩道が設けられていないことが条件なので、左端は路側帯ですが、対向車線側の道路の端には歩道があるので、この白線から歩道までの部分も車道になります。そして自転車は、道路工事などでやむを得ない時などを除いて、基本的に道路の左端によって通行しなければなりません。道路の中央や右側ではなく、左端を通行します。歩道や路側帯のある道路では、車道の左端によって通行します。車道の左端でないところや、右側を通行してはいけません。また、片側に2車線以上ある道路では、一番左側の車線の左端によって通行します。右側の車線や中央寄りの車線や、もちろん対向車線も通行してはいけません。では、なぜ自転車は道路の右端を通行してはいけないのでしょうか。道路に駐車車両などの障害物があるときや、見通しの悪いカーブなどで自転車が右端を通行すると、左端を通行する場合と比べて、自動車の運転者から自転車の発見が遅れて正面衝突の危険が大きくなったり、見通しの悪い交差点に進入しようとする自動車からは、
一般に右側よりも左側の方が視覚が広くなるので、道路の右端を通行しようとする自転車の接近に気づきにくく、発見が遅れがちになります。また右端を通行しようとする自転車からも自動車の接近に気づきにくく、お互いに急に突然飛び出してくるように見えて、発見が遅れたり、停止するための余裕がなくなることがあります。こうした理由から、右端の通行は大変危険とされています。また、矢羽型路面表示のあるときは、これを目安に通行しましょう。矢羽型路面表示とは、自転車が通行する部分や方向を知らせるものです。この路面表示は、自転車の運転者だけでなく、自動車の運転者に対しても、自転車の通行位置について注意を促す役割があります。しかし、必ずしもこの路面表示がされた場所を通行するように義務付けるものではありませんが、自転車で通行するときはこれを目安としましょう。次に、自転車は車道通行が原則ですが、次のようなときは、普通自転車は歩道を通行することができます。一つ目は、道路標識や道路表示で歩道を通行することができるとき。二つ目は、13歳未満の方や70歳以上の方、または車道通行に支障のある身体に障害のある方が運転するとき。三つ目は、車道や交通の状況から自転車の通行の安全のために歩道を通行することがやむを得ないときです。やむを得ないときとは、道路工事や駐車車両のため、車道の左側を通行することが難しいときや、自動車の交通量が多かったり、車道の幅が狭いなど、車道通行が危険な場合とされています。普通自転車で歩道を通行することができる場合に、歩道を通行するときは、歩道の中央から車道寄りの部分を徐行しなければなりません。徐行とは、すぐに止まれるような速度で通行することを言います。そして、歩行者の通行を妨げることになるときは、一時停止しなければなりません。また、歩道を通行できる場合でも、歩道通行は義務規定ではないので、車道を通行することもできます。そして、歩道が道路の両側にある場合は、自転車などに対する一方通行の標識がなければ、どちらでも通行することができます。歩道上の通行すべき部分では、原則として通行する方向は自由で左側通行の義務はありませんが、車道寄りを徐行で通行しなければならないことにご注意ください。ではこの場合、同じ歩道上を他の普通自転車などと行き違うときはどうすればいいのでしょうか。このような場合、交通教則には速度を落としながら安全な間隔を保ち、歩行者に十分注意して対面する自転車を右に見ながら避けるようにしましょう、と記されています。お互いに近づいてくる自転車の左側へ避けるようにするといいでしょうね。ただし、対面通行の危険な歩道では、自転車などの一方通行の標識のある場合もあります。その場合は、この標識に従って通行しなければなりません。また、歩道を通行するときに、普通自転車通行指定部分が設けられている場合は、その部分を徐行して通行しなければなりません。この場合、歩行者がいないときに限り、徐行ではなく、歩道の状況に応じた安全な速度と方法で通行することができます。ただし、この場合でも歩行者が優先なので、歩行者を妨げるような場合は、一時停止しなければなりません。なお、普通自転車通行指定部分が設けられている場合でも、車道も通行することができます。次に、道路の左側に設けられた路側帯も、自転車は通行することができます。歩道と違って、道路の右側にある路側帯は通行することができません。左側にある路側帯だけですのでご注意ください。通行するときは、徐行の義務はありませんが、歩行者の通行を妨げないような速度と方法で通行しなければなりません。路側帯とは、歩道のない道路に白線によって設けられた道路の端の部分で、一本の実線の路側帯と実線と破線の路側帯は通行することができますが、2本の実線で示された路側帯は、歩行者用路側帯なので通行することはできません。また、たとえ通行することができる路側帯でも、著しく歩行者の通行を妨げる場合も通行することができません。なお、通行することができる路側帯のある場合でも、車道にはみ出したり、車道を通行することもできます。最後に、普通自転車専用通行帯と自転車道のある場合です。普通自転車専用通行帯とは、
車両通行帯のある道路で、標識や表示によって普通自転車の通行のために設けられた専用通行帯です。普通自転車専用通行帯のある道路では、普通自転車はこの専用通行帯を通行しなければなりません。この専用通行帯以外の通行帯や道路の右側に設けられた専用通行帯を通行してはいけません。なお、普通自転車以外の自転車やその他の軽車両なども通行することができます。そして自転車道が設けられている道路でも、普通自転車はやむを得ない場合を除いて自転車道を通行しなければなりません。自転車道以外の車道や歩道も通行してはいけません。自転車道とは、縁石やガードレールなどによって自動車などの通行する車道と分けられた自転車の通行するために設けられた車道で、自転車道と自転車道以外の車道はそれぞれ一つの車道とされています。そのため、普通自転車専用通行帯と違って、自転車道はどちらの方向へも通行が可能で、自転車道の左側を通行します。道路の片側にしか自転車道がない場合は、その自転車道を通行しなければなりません。普通自転車でなくても、側車付きのものや牽引しているものを除いて、二輪または三輪の自転車も自転車道を通行することができます。今回のテーマはこれで終了です。自転車の交通ルールの中でも、まず最初に押さえておきたい通行場所の基本についてお話ししました。次回は今回の内容を踏まえて、さらに重要な交差点での通り方などについて解説しますので、ぜひ続けてご覧くださいね。